そう、黒だとね、蜂に刺されるって姉ちゃんに聞いたので、緑色のズボンカバーをしています。で、黄色の帽子と1個買ってきました。398円だったかな、安かったので。すっかり畑のおばちゃんしてます。畑に置いといて、もりもりになったゴールデンカーペットです。すごくないですか。アマザラシです。アスリアムでもアマザラシ大丈夫ですよね。このポットに植えてあるままなので、根詰まりで黄色くなってる。こんな感じかな、わかんないけど、こんな感じです。あとエンジェルティアーズめっちゃ元気いっぱいでビヨーンって長くなってます。エンジェルティアーズかわいいですね。好きな人もいっぱいいますよね。あと何にしようかな。あとは寄せ植えです。可愛くないですか。まだ森村万年草が赤く残ってます。あと黒ヘイズも紫でね、可愛く残ってます。可愛いです。真ん中にね、はるさん大好きなセンペルビウムもあります。とっても可愛いです。これね、目の前のあのちっちゃいやつがラブリーローズです。顔バチ、あの作家さんのディスワークスさんです。ディスハンドワークスさん、名前間違えたらごめんなさい、ごめんなさい。最後にこれ、はるさんが自作の鉢です。一応ね、小さなガーデン、隣のはるさんのスタンプが押してあります。やっぱり大好きなセンペルビウムの寄せ植えになります。セダムも森村万年草も赤いままです。あと白ボタン、ドラゴンズプラット、あとこれね、大粒の、玉葉、あとで名前思い出したらいい、書いておきます。かわいいですよね、かわいいですよね。はい、今日はこの辺にします。また YouTube であげれたらあげます。さようなら。ご視聴いただきありがとうございました。